宿命のあの日からすでに50日。苦難と欠乏に耐え再起を期して立ち上がる理災者と共に全力を傾け尽くす復旧への努力は、泥海と化した濃尾平野の各所に力強い建設の土音となって響き渡っています。尼郡北部の締め切りを目指す美西作戦第二工区では、果敢な自衛隊員の努力と機械力の増強によって完成も間近に迫ってきました。名古屋市西部地区では、激しい潮の流れに深くえぐり取られた傷口を防ぐため、水防に数多くの経験を持つ古老を指導者として蘇田を結び合わせ、川底に沈める蘇田沈床工法が取られました。蘇田を石で沈め、その上を土のうで固めるというこの方法によって、さすがの激流もせき止められます。堤防の仮締め切りが出来上がると同時に、ポンプその他の重機械が届けられ、文字通り不眠不休の排水作業が続けられます。10月21日、鈴木副知事はポンプ船の稼働状況の視察と理災町村激励のため、尼郡南部の十四山村災害対策本部を訪れました。一方、日本が誇るハイウェイ国道1号線を水中から取り戻し、東西からの輸送力を確保するため、日本では珍しいドラム缶を利用した路面の緊急かさ上げ工事が展開されました。ドラム缶1万数千本を集めて道の両側に並べ、その中に土砂をかさ上げするという突貫工事です。11月4日、ついに海原の真っ只中に輸送力の大動脈を回復することに成功。復旧工事の資材補給にも一段の飛躍を見ることになりました。10月29日、臨時県議会における知事の挨拶。県内はもとより全国から、さらには国外よりも厚いご援助を賜りました方々に対しまして、衷心から感謝申し上げる次第でございます。ご承知の通り、今回の台風によりまする被害は事実の経過に伴いましてますます増大してまいり、すでに死者3004に達し、被害総額また3000
億円を超えるに至ったのでございます。累計119億8000万円に上る災害予算は満場一致で可決され、特に知事の要請によって寒さに向かう罹災家族に対し温かい布団が贈られることになりました。農家でありながら野菜の配給を待ちあぐみ、水に責められながら水に不自由するという忍従の水上生活。この水上生活に最も不安な病気と障害に対して愛の印もくっきりと赤十字の救助艇が長期にわたる活躍を続けています。国道1号線の開通に呼応して海上からの輸送力を確保するため浅瀬となった農道の爆発開削が行われ水路を開きます。これによって海上自衛隊の活躍は一段と活発さを加えます。美西作戦最後の難関となっている第三航空へ自衛隊及び建設業者の総力を結集することになりました。ブルドーザーの海上輸送。上陸用舟艇による建設資材の運搬。各手海陸輸送路の確保に伴って美西海南両作戦の早期完成を目指し、自衛隊のダンプカー200両の出動を要請、砂利の集積を行います。また県下各地の消防団員数千名の協力を得て美西作戦海南作戦の両方面へ送る土のう作りを開始。ことに海中に孤立した海南作戦工事現場に対する資材の補給を強化するため、県の要請に応えて知多郡漁業協同組合の輸送船団百数十隻が罹災した我が家をも顧みず災害救助の旗風をなびかせて決死的な輸送作業を敢行しました。災害突発の日から巻きゲートルを離さず陣頭指揮を続ける桑原知事は10月25日森山の第10混成団を訪問。今時災害に偉大な功績を残して交代する新潟県高田駐屯部隊をはじめ各地の自衛隊に感謝状を贈呈。また作業中不幸病に倒れあるいは負傷した隊員を付属病院に見舞いました。続いて10月31日、日光川伊方川をめぐる復旧作業を視察のため海士郡南部地区を訪ね、原形復旧ではなくむしろ改良復旧を急速に実施すべきであると強調、罹災町村の人々を慰問激励しました。
進展する海士地方の両作戦に呼応して三河地方と知多海岸の締め切り工事も急ピッチで進められ、11月5日には自衛隊と建設業者の協力によって知多郡上野町縄前神殿の汐留を完成。続いて翌11月6日には機械力と地元消防団1000名の応援を得て潮風吹き募る碧南干拓の仮締め切りに成功しました。8日は日曜日、離妻した良い子たちの慰安会が催されました。避難先からこのほど復元されたばかりの名古屋城で楽しい一日を過ごしました。子どもたちの楽しい毎日を願いながら、今日も迎える水上の夕げ。11月半ばの冷たい風にさらされたこれらの人々をいつまでも水の上に置くことはできません。11月10日、自衛隊をはじめ県民の総力を挙げて戦い抜いた自制作戦もついに全国完成の日が訪れ、知事副知事も作業隊の陣頭に立って全員を激励。自らも祈りを込めて土のうの投入に力を捧げました。しかし災害は終わったのではない。軒につく濁水が、田を畑を飲み込んだ塩水が悪魔のようによどんでいる限り、我々の苦闘はたゆみなく続けられる。今日も夕日は海原と化した被災地の果てに沈んでゆく。しかしこの海原を相手に水火に挑む県の総力を結集して次の海難作戦に立ち向かわなければならない。